初めてバックトゥザフューチャー見たのが2歳の頃でさ、自分の小さい頃のバックトゥザフューチャーと過ごした時間っていうのをなんか思い出してる。ここだぜ、まさに昼間で。いや、ジョージよく登ったなこれ。いや、自分のデロリアンを買ってから座ろうかなと思ったけど、今15時27分、あと1時間2分。未来に戻ろう。